痛くない治療マニアの高井です。インプラントでこんな勘違いをしていませんか？とても痛そう。すごく腫れそう。オペ時間が長そう。自分にも当てはまると思った人は、当院のホームページを検索してみると、新しい発見があると思います。日本人歯科医師が海外で活躍するための英単語をご紹介しています。今日の英単語はこちらの英単語になります。また、スマホで簡単にできるインプラント見積もりページを作りました。無料見積もりはこの動画の下の説明欄からご利用ください。